こんばんは。こんばんは。僕リンリンのベルと申します。今日はね、ソルト君とコラボするんですけど、僕を知らない方も結構多いと思うんですけど、僕ねリンリンのベルって言うんですけど、あそこのねドレッドヘアの、今なんか飲み物飲んでるサングラスの彼と二人組でいつも歌ってます。で彼はねもうめちゃくちゃ歌が上手いです。死ぬほど上手いです。そんなね相方を持つ僕なんですけども、僕ね今ちょっと歌のね修行ということで、もう彼がめちゃくちゃ上手いんで修行ということで東京都内のね、全駅を回って路上ライブしております。今日はねちょっとソルト君とが、コラボしてくれるということでありがたく、コラボさせていただきます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。お願いします。なんかこれビチビチなくちゃったらタトゥーめちゃくちゃ入ってるみたいなね。一個しか入ってないです。一個しか入ってない。一応ねこの線の上通る人がいたらみんなでね気づいたら声かけ合って通れるようにしましょう。よろしくお願いします。リンリンのベルクです。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。お願いします。お願いします。今日緑の人いないんですけど、はいはい、僕緑になるんで勝手に無意識に緑着てきてました。あと出てくるやろ、ね、まだ出てくるやろ。よし、じゃあやりますか。やりますか。よろしくお願いします。お願いします。よろしくお願いします。じゃあ楽しみに行きましょう。お願いします。やるか。お願いします。僕には何もないな、まあ一枚をもとっておきのせいの特別な用紙も、君がくれたのは愛や幸せじゃない、とびきりの普通とそこにある笑顔だ。僕でよかったかい、こんな僕でよかったのかい、なんて聞いたりしないよ、だって君がよかったんだ、そんな僕の予感なんだ。体は関係ないほど言葉が邪魔になるほどの心の関係、会いたいとかで座りたいとかで守りたいとかそんなんじゃなくて、ただ僕よりスッキリ死なないでほしい。そんなこともないな、君の本気で怒った顔ものきに眠る顔もきっとこの先一番美しい顔で、君の大きい笑い声をきっと誰よりもたくさん聞けるのは僕のこの国。
山田だ。